どうも、こんばんは、NM です。さあ今回は新しいイベントの愛しい我が息子の特急をやっていきたいと思います。使っていくのはひなみ参道のパーティーです。はい、ズドン。ですね、まあアモンを、特攻のアモン持ってたら結構余裕みたいな話を聞いたり聞かなかったりなんですけど、俺持ってないんで、今回はひなみでね、行きたいと思います。ひなみはスキルさえ貯めて最終フロアに持っていければ余裕なんじゃないかなと。ああ待って、倒せなかった。ここね、最終ミサカ倒すんですよ。1個ずれたな。行こう。まあこれで倒せるかな。でも雑魚的を残したかったんですよね。ここでスキルを貯めたいんで。3体倒しちゃったな。雑魚敵いっぱいいた方がね、敵にターン数が回ってきて結構楽なんですけど、まあちまちま貯めますか。まあ大体ここで10ぐらいは減らしときたいんで、ターン数どうしようかな。危な。でまあこのパーティーの勝率なんですけど、時々負けるんですよね。っていうのもなんか最終フロアに入るときにひなみで入りたいんですよ。フレンドの方のひなみで最終フロアに突入したくて、それ狙っててミスって入れなくてみたいな。でドナードボコボコにやられるっていう流れになってくると、結構どうしようかな。そろそろ突破しようかな。いや、こっちへ待とう。あ、店長のスキル使っとった方がいいな。でまあね、死ぬやつとしてはおひな様がまあ頻繁によく死ぬんですけど、まあ、そこまで大事じゃないんで別にいいかなとは。次で突破しますか。あ、待てよ、ひなみで。はい、いやいいか、アモンにも当てたいから。むしろこれ当たんのか。当たんなかった。ちょっと次のフロアおひな様で入るとめんどくさいんで、ひなみか店長で入りたいんですよね。もうちょい盾か。まあ店長のスキルも溜まってちょうどいいか。でね、2層なんですけど、僕はいつもアキラから倒してるんですよ。まあ、結構アモンの攻撃も痛いんですけど、俺はアキラから倒してます。まあ、多分これじゃあ死なないんだ。ユーリ属性なら死んでたかもしれない。あー、まずったな。どうしよう。よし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 。でね、まあ店長、まあ一番ダメ与えれるのが店長だから。でここで次フレンドのひなみで入れるようにすればうまいこといけるんですけど、確かあいつ弾くよな。もうちょい待ちますか。でね、今回の特急オートで回せなかったんですよね。難しすぎて、それがちょっとめんどくさい。そろそろかな。でもここで店長でやるとアモン死ぬから。いやでもどうしよう、正面からいっか、ひなみで入るか。
まあ、ここの調整が結構難しいんですけど、まあ、全員スキル溜まった状態で入れましたね。使ってね、フレンドのひなみで入った方がいいって言ったのは、待って間違えたわ、そう、自分のひなみで入った方がいいんだ。自分のひなみで入った方がいいっていうのは、自分のひなみの角度だとこっからだとね、ちょうど敵の真ん中あたりで止まれるんですよね。そこでスキル使えばうまくいけるんですけど、まあばらけちゃった場合は結構仕方ない感じですね。まあ勝てるでしょうといった、ああどうしよう、使おうかな、使わないでいいか。ここでの出し惜しみが、よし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 、まあとりあえずドナードさえ処理できたら、こいつ下の名前なんて言ったっけ、ドナーとカル、カルじゃなかったかな。あとは適当にやっても勝てるでしょう。とりあえずスキル当たるとこまで持っていきたい。これかすんない、かするわ。当たるかな、ここから。さて、ノロの方かな、先に処理するのは。と言いつつ死なないっていうね。こうかな、当たんのかなこれ。よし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 。というわけでね、まあ勝つときは余裕なんですけど、負けるときはフルボッコンされるんで、私生きて、まあアモンの方がいいのかな、安定して勝つには。最近プレミアムのガシャの方にムカデっていうか UR が常設されるみたいな雰囲気醸し出してるけど、ムカデ出せば引くと思ってるやろっていう甘いで、まあ裏でちょっとこそこそ引いてるんですけどね、まあ、リゼが出た時怖いんでね、2分の1の確率なんで。というわけで今回は愛しい我が息子の特急をひなみサンドでクリアしてきました。いかがでしたでしょうか。まあいろんな勝ち方あると思うんですけど、僕の回り方はこれですね。というわけでお疲れ様でした。また次回の実況でお会いしましょう。あ、コメントでどのパーティーでクリアできたかとかの報告よかったらお願いします。じゃあ。